こんばんは、子供のまーちゃんです。お布団についたかな？寝る準備はできた？じゃあ、寝る前の頭が良くなる朗読をするよ。今日は五十音。北原白秋。アメンボ赤いなあいうえお。浮きもに小エビも泳いでる。柿の木栗の木柿くけこ。キツツキコツコツ。枯れけやき。五十音。北原白秋。アメンボ赤いなあいうえお。浮きもに小エビも泳いでる。柿の木栗の木柿くけこ。キツツキコツコツ枯れけやき。動物のダジャレ。カエルびっくりひっくり返る。蜂が8匹8合わせ。鹿が叱られて。で、しかめ面。動物のダジャレ。カエルびっくりひっくり返る。蜂が8匹8合わせ。鹿が叱られてしかめ面。茶摘み。夏も近づく。八十八夜。野にも山にも若葉が茂る。あれに見えるは茶摘みじゃないか。茜大好きに菅の傘。茶摘み。夏も近づく八十八夜。野にも山にも若葉が茂る。あれに見えるは茶摘みじゃないか。茜だすきに菅の傘。夕日、葛原茂。銀銀ギラギラ夕日が沈む。金金ギラギラ日が沈む。真っ赤っか空の雲。みんなのお顔も真っ赤っか。銀銀ギラギラ日が沈む。夕日、葛原茂。銀銀ギラギラ夕日が沈む。銀銀ギラギラ日が沈む。真っ赤っか空の雲。
みんなのお顔も真っ赤か。ギンギンギラギラ日が沈む。もう寝たかな。まーちゃんも眠くなってきた。じゃあいい夢見てね。おやすみ。